皆さんゴールデンウィークいかがお過ごしですか。今日はちょっと風が冷たいんですけど、そんな日にふさわしい施設が出雲市にオープンしたんです。その名もウィンディーファームです。今日出雲市の郊外、滝町と湖陵町にまたがる海岸にオープンしたのは巨大複合施設ウィンディーファームアトモスフィアです。驚くのはその場所。全8室のホテルは崖の中に作られ、洞窟の中をイメージした非日常の客室です。そして全長40メートルのカウンターに夕日を望むテラスがある185席のレストランは崖の上です。やっぱり何といってもロケーションと、あとはそのやっぱり時間を楽しんだりとか、一日を楽しんだりとか、まあ、その瞬間を楽しむと、でどんな場面でも使えるような、施設になっているかと思うので、まあ、そこが魅力かなと思います。売りは一日を通して感じられる最高のロケーション。レストランでは日本海の絶景を眺めながら、厳選した地元食材を使った料理を楽しむことができます。今日もオープンして間もなく満席状態となっていました。ちょっとしたそのリゾート気分を味わうのにはいいかもわかりませんちょっとね、美味しいですね。美味しいです。記念日なんですよ今日なんで、ね、ちょうどよかった。ランチメニューの島根県産和牛を使ったボロネーゼをいただきます。このゴロッとした牛のひき肉、パンチありますね。ベリーグッドロケーションで食べるランチ、最高ですね。さらに200台が駐車できる大型パーキングも併設してあり、島根和牛の肉厚ハンバーガーや滝町産の藻塩を使ったアイスクリームなどがテイクアウトで楽しむことができます。僕たちだけが盛り上がってるだけじゃ意味なくて、やっぱり地元の、生産者さんとかを含めてこの施設があるっていうことが意味あるものにしていければと思っているので、出雲市郊外に生まれた新たなにぎわい拠点、このゴールデンウィーク大注目です。